神奈川県みんなでビューティービーエンターテインメント広報カナフル TV のお時間です。私が司会の田崎ひかりです。改めましたね。よろしくお願いします。私たちもちょっとどうもうつです。お願いします。どうも何ですかこれ。なんか客観的に見るとダサいね。失礼しました、ね、はい、じゃあルイルイよろしくお願いします。はい、ルイルイです。恥ずかしいな。さあさあさあ、いよいよですね、今年も忘年会シーズンやってまいりました。お酒飲みの皆さん、今週はですね、県内各地で愛される酒とつまみを大特集します。ありがとう。さあ、というのもですね、この神奈川にはその地域ならではの個性あふれるお酒やつまみがあることからですね、県では我が町つまみで乾杯宣言と題しまして、地元で愛されるお酒とつまみで乾杯することで地域活性化を目指すというね、取り組みを進めているんですよ。はい、この動画はね、かなちゃん TV で公開されてますからね、ぜひ見てください。ライバルでしょ、かなふるのも。いろんなかなちゃん TV、 仲間でしょ、苦ししてるし。いや、いいな。そうね、今回ですね、まあ、お酒もつまみも大好きな、この私が素敵なリポートに、素敵なリポートかどうか僕ら決めますんで、すいません、行ってきたんですけれど、改めてこちらですね、あのかなちゃん TV で紹介されている我が町つまみで乾杯宣言、ご覧のね、13の首都町の魅力をかなちゃん TV で紹介してるね。お酒でいろんな町巡りするというのいいよね。楽しそう。いいですよね。まあ、もう気になってると思います。じゃあ早速ご紹介していきましょう。我が町つまみで乾杯宣言、まずはこちらの地域です。県の西南部に位置し、海と山、そして緑に囲まれたおよそ9平方キロメートルの小さな町、二宮町。相模湾に面した温暖な気候などから元気な高齢者が多く住む長寿の里としても知られています。また新鮮な農産物や交通網の充実などが評価され、近年は自然を感じながらゆったりした生活を求める幅広い年代層の転入者が増えているんです。さあ、二宮町のおつまみはこの木になるものなんです。田崎さん、宇津さん、分かりますか？なんか見たことあるような気がするな。3、2、1、ちょっとね、もうちょっとよく見せてほしい。正解はオリーブの木なんです。ちょっと上見てください。黒くてぷっくりなってますよ。これが正解でした。わお、美しい。神奈川でオリーブって ね取れるんですね。そうなんですよ。実は2004年から栽培されている湘南オリーブなんですけれども、知る人ぞ知る二宮町の新たな特産品なんですが、そのパイオニアがこちらのユニバーサル農場なんです。綺麗でしょ。初めのきっかけは父が、やっぱ海外でちょっとこうオリーブオイルよく使われてるのを見て、で日本でもできないかっていうのを小豆島に行って、で小豆島の人が、二度目だったらできますよってことを聞いて、で始めました。この畑が全体的に南向いてますんで、日照条件がすごく良くて、で緩やかな傾斜なんで水はけも適度に良くて、そういうのがオリーブに適している条件ですね。そうなんですね。実がねちょろちょろなってますけど、これって時期的にはいつが旬というか取れるというか、まず最初に漬物用、新漬け用の実を9月の終わりぐらいに収穫して、でそれから10月に入ってからオリーブオイル用の実を収穫します。はい、こちらが 100% 二宮さんのオリーブオイル。特に今の季節は搾りたてのオリーブオイルが味わえるということで、その魅力について浜田さんの奥様でオリーブオイルソムリエのともみさんが教えてくれました。すごいフルーティーな香りが、ちょっとバナナっぽいですよね。そうですね、オリーブの香りです。ちょっとすいません、すごい。このオリーブオイルの特徴って、特徴はとにかくフルーティーなことですね。香りもそうですし、味も、まるでリンゴとかバナナをイメージさせるような味わいが特徴です。すごい華やかなオリーブオイルですよね。これは何ですか？これはグリーンオリーブで作った、オリーブの新漬け、渋がありますので、渋を抜いた後に塩水につけたものです。ちょっといただきます、いただきます。
ゃ食感が面白いと思います。シャキシャキでしたっけ、うん、おいしい。またこの塩加減絶妙ですね。そうですね、うんうんうん、あの薄味でもどんどん食べていただける、うん、すごい食べちゃいそう、はい、我が町つまみで乾杯宣言ではオリーブの新漬けを紹介していますが、オリーブ農家さんならではの湘南オリーブを使ったアレンジつまみをともみさんが用意してくれました。ちょっとおつまみということだったので、はい、オリーブの実を刻んだものをクリームチーズに混ぜてあります。これをちょっとパンにつけてよかったら召し上がってください。いいですか、はい、絶妙ですね、本当に、はい、ちょっとクリーミーな中にコリコリの感じと塩気もあるので、ねはい、もうこのまろやかなチーズの口当たりとシャキシャキが楽しい、はい、さあこれがね、うん、オリーブご飯のおにぎりなんですよ。炊く時に塩とオリーブオイルを入れて、うん、炊き上がりに刻んだオリーブの新漬けを混ぜるんですけど、これがね合うんです。あとこれ柿びっくり、柿にオリーブオイルかけるんですけど、なんかねより上品なデザートになるというか、もう何倍も美味しくなる、超えたか、もう超えちゃう、超えちゃったか、めちゃくちゃ美味しい。我が町つまみで乾杯、二宮町のオリーブは幸せなご夫婦の味でした。せーの、オリーブ最高。うん、いい宣言、ね、いい宣言でした。で県内でオリーブオイル作ってるとは本当知らなかったな、うん、知らなかったです ね、で私が行ったあのユニバーサル農場の見学はちょっとできないんですけど、はい、でその他に観光農園の湘南オリーブの里では農場見学会もやってるってことなので、うん、すごい綺麗なのでぜひ、ねね、見ていただきたいと思いますけど、でしょう、中すくでしょう、ここ用意しましたよ。いや、ありがとうございます。行きましょう。嬉しい、ありますよ。これで用意しなかったらもうたオリーブ茶、うん、あとねクリームチーズの新漬けが入ってるものと柿と、香りは日本茶、そうですね、香り本当に日本茶だ、うん、あーなるほど、美味しい、さっぱりしてて、さっぱりですね、少し苦味が最後の、うんうんうん、ちょっとハーブティーっぽい感じも、そうなんです、ジャスミン的なね、ちょっと、うん、ジャスミン的なやつですね、美味しい、体に良さそうね、スーッとね、温まる、これこれちょっといいですか、さっきこれね、うん、果物の柿ですよ ね、はあ、まずちょっとそのまま食べてみて、はいはい、うん、十分美味しい、美味しい、ね、めちゃくちゃ美味しいですよ。じゃこれにこう、はい、オリーブをかけるんですよ、これだってさっきすごい2倍も3倍もとかって、どんな感じ、いやなかなか出てこへんな。いや来た来た来た、はい、じゃあいいですか、はい、こんなにいただきます。どう、え、なんで美味しい、なんて言ってんのかな、ほんとびっくりした、そうびっくりしますよね、うん、これえ、ちょっと後で食べさせて、食べた方がいいです、うん、違う、いただきます、これはクリームチーズに、はい、はい、オリーブの新漬けが、それ美味しそうだな。なんかほのかにこう青っぽい感じの歯ごたえのある感じで、うんうん、いや間違いなくすごい合ってる、合ってる。そうそう、絶妙なんですよ。新鮮なオリーブを目にする機会ってなかなかねないし、ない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 、貴重ですよね。ということでですね、うん、現在我が町つまみで乾杯宣言で紹介している地域のお酒とつまみをあのご提供いただいたんですが、すごいこれね、すごい素晴らしいですね、うん。これなんか基準ってあるんですか？これね、お酒は地元で愛されている酒類すべてが対象なんですけど、おつまみに関してはですね、うん、地元で愛されてかつ実際にお店で提供販売されているものが対象なんですね。なるほどね、ずらーっと並んでますけれども、ね、さあ続いてはですね、まあ、私も大好きですし、お二方も大好きだと思います、まあ、中にはですね、幻と言われるお酒もありますよ。こちらご覧ください。都心から小田急線に乗って1時間余り、北は丹沢大山国定公園と西丹沢山系に抱かれ、南は酒匂川流域に豊穣な足柄平野が広がり、およそ1万1000人が暮らす松田町、里山の風景の中を緩やかな時が流れるこの町は首都圏から一番近い自然郷です。富士山綺麗ですね。こんなに綺麗に見える、あ、こちらですね、松田町のお酒、中澤酒造さん、ちょっと行っちゃいましょう。今から194年前、文政8年創業の蔵元中澤酒造、こびずおごらずをモットーに代々受け継がれる製法で一つ一つ丁寧に手作りされる中澤酒造のお酒は、神奈川を代表する銘酒の一つとしても知られています。
我が町つまみで乾杯宣言で紹介されたお酒があるっていうふうに聞いたんですけど、はい、それはあそれがこちらの、純米酒になります。あのうちの定番の、品物になりますので、すっきりとした、辛口タイプで飲み焼きしないをテーマにお酒の方は作ってます。小田原がやはり近いので、かまぼことかお刺身、あとおでんなんかと一緒に、飲んでいただけると、より料理もお酒も美味しくいただけます。へえ、そうなんですね。いいですか？あ、はい、ぜひ試飲をしてみてください。ではいただきます。スーッと入ってきますね、喉元にスーッと。あ、すごい、すっきりとしてて本当に何でも合いそうですね、おつまみと、これなんか隣のお酒とお名前、あれこれ同じじゃないですか？はい、自分のブランドになりまして、涼っていうブランドで今お酒をちょっと作ってます。コンセプトはオール神奈川にちょっとこだわったお酒になりまして、あ、オール神奈川なんですか？はい、おお。米も水も酵母もすべて神奈川県産に今こだわって、3年前からこの涼の絹光という食用米で、この足柄平野で採れた、絹光という食べるお米を使って今チャレンジで。お酒の方を作ってるんですけども、酵母もそうですね、あの松田山に河津桜という桜が咲くんですけれども、そこから、自分で酵母分離して、その酵母で今お酒を、作っている。へえ、やっぱお水はこの辺りの。そうですね、水は丹沢の伏流水を使用してます。11代目の名前がついたオール神奈川の日本酒涼、本日2杯目アンナちゃんいただいちゃってください。その笑顔になるよね、はい、羨ましい。ください、ぜひ試飲をっていう言葉をね、心待ちにしてましたから。通常は一応4月の限定酒になりまして、もうすでに完売してる商品。完売してるんですか、はい、よかったら飲んでみてください。貴重な、あ、いい香り、すっきりと。いただきます。また全然違いますね。すごい味わい深いという感じで、はい、そうですね。全然また、あ、でも最後に残るこのお米の香りがすごい濃いような気がしますね、はい、美味しい。せっかくなので酒蔵見学をさせていただきました。すごいでしょう。でこちらはですね、10代目中澤酒造の社長さん。これね、ここで酒米を蒸してるところなんですけど、まあ、これがね、この今の時期の毎朝の風景ということで、この立ち上がる湯気がいいですよね。昔ながらの製法を守って酒造りをされてるということなんです。で、炊き上がったらこの酒米は手作業で運んでって、素手で広げてゆっくりとね、こう冷ましていくんですね。大変な仕事ですよね。本当力もね、いりますしね。でそれをね、杉の木で作られた麹室に運ばれて、およそ2日間発酵して米麹になっていくと、味を決める大切な工程なんです。そして最後にとっておきのお酒、110年前に発見された幻の酵母を使った人気のお酒をご紹介してくださいました。110年前に、そう、どんな味？これ日本酒ですか？はい、純米吟醸の日本酒になります。なんかすごい瓶がまた違いますね。そうですね、来年オリンピックがあるので、それに向けたちょっと商品を、2年前から開発ちょっとしてまして、はい、今年は3000本、製造したんですけれども、はい、10日で完売になった商品に。10日で3000本、はい、完売？はい、完売しちゃったんだ。飲みたかったな。試飲は用意してございますので。試飲はあるんですね、飲んでみてください。やったー、本日3杯目、幻のお酒。ちょっとずるいな、アンナちゃん行っちゃって。なんかワインみたいに回しちゃいますねなんかグラスだと。いただきます。すごく飲みやすいですね。これ今2019ですけど、来年も2020も。そうですね、2020、これから仕込みが始まりますので、
はい、来年の4月下旬から、うんうん、再発売。はい、そうなんで、まあ、来年ねよりまあ外国の方も多いでしょうし。そうですね、はい、本番に向けて、一応今年の3倍の製造数量を作る予定になってますので9000本ですね。おー、9000本、はい、じゃあもう本当世界各国の方に飲んでいただきたいお酒を今から作りますので。あー、これは喜ばれると思います。代々引き継がれる伝統製法、神奈川の自然に育まれたこだわりの味です。お酒そのものはやっぱりあの日本文化みたいなものですので、でお酒はやっぱ人と人をつなげる潤滑油であるということと、食べ物を美味しく、する、作用もあるので、やっぱり飲んだ方が美味しいって言ってもらえるようなお酒を今後も作っていきたいなと思います。日本酒は伝統産業だと思ってますので、引き継ぐものは引き継いでなんですけど、新しいものをどんどん取り入れていかないと、まあ、時代にはついていけなくなりますので、より良いものを作ってもうお客さんに美味しいって言ってもらえるようなお酒を今後と、今後作っていきたいなというふうに思ってます。はい、すいません、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。ということで、祭りよりお持ちしました。ありがとうございます。ありがとうございます。いやいや、そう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 。いやいや、いいね、いいね、いいね、やっと乗るよ。トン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 。いいですね。トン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 トすごい。さあ、松田町のおつまみは桜マスということで、このね松緑にぴったり合うらしいんですよ。でね、ここで釣れるってことなんですけどね、すごい、まずここ大自然、なんかもう旅行に来ちゃったみたいな。神奈川かな。松田町宿力地区にある宿力自然休養村の養魚組合が中津川の清流を生かして2014年から養殖を始めた桜マスは、桜の名所として知られる松田町のイメージと相まって話題に。今や松田の特産品として地元の愛されおつまみになっています。すいません、よろしくお願いします。こちらで桜マスを釣らせていただけるってことで。はいはい、できます。あ、そうなんですね。なんか一般的に私ニジマスは結構イメージがあるんですけど、はい、桜マスっていうとまたちょっと違うんですか。要するにあのヤマメの系統なんですけどね。身がピンクでしてちょっと脂が乗ってて、まあ、燻製にしてもですね、はい、あの焼いて食べても非常に今好評で美味しいと思いますよ。あ、そうなんですね、うわ、いいな。それが今ここにいるんですね。います、はい。早速桜マス釣りに挑戦です、うん、ここね小学生の釣り堀だからすぐ釣れるよってアドバイスをいただきまして、ちょっと釣れそうだもん。初体験なんですよ。いや結構ね、すぐすぐすぎるなこれ。私のつまみが、つまみがじゃない、つまみがではない、釣れました。初めてなんですけど釣り。そうそう、意外にそう、楽しかったです。でこれね、釣った魚を焼いて食べることができるんです。美味しそうでしょ。うわ、美味しそう。桜マスいただきます。うん、美味しい。ありがとうございます。美味しいでしょ。美味しい。なんか淡白ながらもちゃんと旨味があって、油も出て、うん。隣は？これは燻製になってます。桜マスの燻製です。あ、こんなもうピンクピンク。そうですね。もうこういうふうな色になってます。ねえ。あ、もういい香りがする。いただきます。ありがとうございます。すごい。お酒に合いそう。まあ酒には最高のつまみだと思いますよ。最高ですよね。我が町つまみで
乾杯。いただきます。うん、いきますね。一気です。うまい。いや、美味しいです。で、これを、最高でしょ。最高。我慢しといてよかった。あ、じゃあとりあえず松緑どうぞ、はい、いいですか、 いいですか、やっとやっとここに、ね、来てますよ。あ、すっきりしてるけれども、こうあの重みみたいなのも感じられて、はい、これは絶対に合う。いただきます。それを食べて松緑を飲んでいただきたい。あ、いい食感。うまいな、これ。いい、うん、あ、進む。これ本当噛めば噛むほど味がね。そうなんですよ。もうどうすぐ飲んじゃうと、もうダメだ、うまい。いやー、美味しそうですね。もうその、え、それは桜マスですか。そうです。もうちなみにあの、うん、皆さんの後ろにある、はい、ポスター、うん、これね、はい、我が町つまみで乾杯宣言のポスターなんですけど、素敵なポスター。こちらのモデルさん、綺麗、ね、気になりますよね。ありますよ。実はね、この方神奈川出身の2018ミス酒なんですけれども、うん、なんと今日はスタジオに来ていただきました。いや、ありがとうございます。ありがとうございます。いや、素敵。どうぞどうぞ、よろしくお願いいたします。改めてご紹介させていただきます。ミス酒として国内外でも活躍し、幅広いお酒の知識を生かして、今日は神奈川のお酒の魅力を教えてくれる須藤麻美さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。素敵振る舞い もやっぱりもともとお酒がお好きだった、はい、そうですね、はい、お酒が大好き、はい、じゃあいろいろお酒の勉強とかをされて、やっぱりさ、はい、あのミスになられた。そうですよね。そうですね、うん、一応あの聞き酒師の資格と、あと国際聞き酒師という資格と、あと酒ディプロマという日本酒の資格もあるんですけれども、プロフェッショナル中のプロフェッショナル。お酒関係の仕事をされてる方なんですか。一応ですね、はい、レストランでこうアルバイトとしてかなり長くあの勤めてはいたんですけれども、うん、一応本業としては今学生で、あの医学を学んでいます。医学部生すごいんですよ。なんとですね、はい、慶応大学の医学部で医師を目指してお勉強中という、もうまさに才色兼備の須藤さん。うつ、あんまり近づかないで。脈だけでも、あんまり近づかないで。何なんですか。素敵。すごいですね。いや、ちなみにお伺いしたいんですけど、うん、この、はい、神奈川の日本酒の特徴ってどんなところなんですか。はい、神奈川県には13蔵 あの日本酒の酒蔵さんがあるんですけれども、まあ、共通してこう特徴としているのを言えるのは、こう口当たりが綺麗な日本酒が多いことかなというふうに思ってます。今日私たちがちょっとおすすめとか、ちょっと飲んでみてみたいな、せっかく今日いろいろ後ろに並んでいるので、はい、うん、右から3番目の、はいはい、あの神奈川県の秦野市の金井酒造様が作ってらっしゃる白笹鼓というものをご紹介させていただきたいと思います。ちょっとこれ、はい、はい、はい、行きましょう。これかな、そうですね、この可愛らしいやつ、はい、あとこれおつまみもある、ラクピー、これなんですけどね、はい、白笹鼓のお供にはですね、秦野の名産落花生を使った市内の老舗鎌田商店のこちらラクピーですね。ラクピー、 ありがとうございます。あ、なるほど。白笹鼓は、はいはい、あの白笹稲荷という昔からこの地域のあの、ありがとうございます、商売繁盛ですとか、はい、はい、この豊穣を祈願していたその白笹稲荷さんにちなんで名付けられていて、ね、とってもこううま口で、もう飲んでいただくと分かるんですけども、しっかりコクのある味わいの、じゃあいいですか、行きましょう、はい、日本酒になってます。あ、いいな、もう本当だ、香りがもう、うん、口当たりよろしい。あ、美味しい。芳醇でございます。芳醇でございます。芳醇でございます。いや、美味しい。そしてね、はい、これですよ。佐々木さん、どうぞ。これにもう、これまたエンドレスですよ。あ、いい香りする。そう、これいいですよ。そうなんです。でこのラベルもすごくあの可愛いんですけども、これはあの白笹稲荷のお狐さんをモチーフにしたキャラクターが描かれていて、すごくこうチャーミングな感じで、はい、そうなんです。この気になるといえばパッケージが、はい、アナちゃんのブラジャー、ブラジャー、はい、ブラジャー、ちょっとウッドさん隣にあるから、それもこれはなんで、これルール、これ
お刺身これね、この横須賀ブラジャーなんですけどね、はい、ブラジャーですね、うん、横須賀流の飲み方としてはね、朝どれの生きのいい魚と小粋に楽しむっていうのがね、横須賀っ子のね飲み方らしいんですけれども、ちょっとね今回あの朝どれのお魚ってのはちょっと難しかったので、うん、あのスタッフさんがよく行く近くのお店に作っていただきました。ジンジャーエールかな。あ、そうなんです、うん、このブラジャーというのは、うん、ブランデーとジンジャーエールで作ったカクテルという、うん、横須賀の、はい、地元のカクテルなんですけれども、美味しい。そうなんです。これこれ田崎さん、これほら、はい、いや今日はね横須賀じゃないですけど、まあ、そうだよね、おつまみも味わわないとね、はい、ないからね。いやこれは先輩いいっすね。いやいいですね。先輩だ。なんだろう、もう目の前にねお酒がたくさん並んでるっていう司会者、うん、おいしい、うん、司会者が一番飲む、ね、そうですよ。お正月来た来た来た。いやですよ、お菓子の量は何ですか。 いや本当に、いやこれうまいや、うん、いいな。確かにおつまみと合わせて考えるっていいですね。そうなんですよ、はい、今日ねいろいろご紹介していただいたんですけれども、はい、この改めてこの我が町つまみで乾杯宣言の魅力を教えていただきたいんですけど、はい、はい、この我が町つまみで乾杯宣言というのは地元で愛されているお酒とおつまみで乾杯をして地域を盛り上げていきましょうという取り組みなんですけれども、私も去年1年間こうミス酒として日本国内をいろいろ回らせていただいて、国内外でこう魅力を発信しているうちに、やっぱりこの日本酒、特にお酒というのはこの地域の風土や気候ですとか食文化ですとか、あとはこう祭りごとなどとすごく深く関わっているので、こうお酒を切り口にしていただくと本当にその地域のいろんな魅力が知れるなっていうのを身をもって実感したので、ぜひこの我が町つまみで乾杯宣言を通じて今まで知らなかった神奈川県の魅力をどんどん知っていただけたら嬉しいなというふうに思っています。素晴らしい。いや本当ね、もういろんなとこ行ってね、そこの地元のもの食べて飲んでね、楽しそうですよね。言い訳できましたもんね、これ知るために僕たちやってるんだっていうね、行きましょう。さあ、そして須藤さんはですね、県のホームページやかなちゃん TV でもね、我が町つまみで乾杯宣言の PR 活動をしているんですよね。はい、先ほど最初にもご紹介いただいたんですけれども、うん、はい、今13のシリーズを作ってまして、これすべてかなちゃん TV でご覧いただけるんですけれども、まだまだこれからその他の地域のお酒とおつまみも紹介していく予定ですので、ぜひお楽しみにしていてください、うん、いやもうカナフルにも、ね、来てください、ぜひよろしくお願いいたします。これからも神奈川の魅力をどんどん発信してください、はい、頑張ります。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ、そしてここでお知らせです、うん、はい、12月30日に未病を分かりやすくお伝えする特別番組を放送します、はい、カナフルにもご出演していただいている黒岩知事も出演しますよ、そこでですね、うん、皆さんから未病に関する質問や疑問を大募集します、はい、まあ、こんな健康法やってますとかね、私今こんな状態なんですけどこれって未病なんですか、うん、みたいな、本当にどんなことでも結構ですので、うん、どしどし送ってください、うん、はい、まあお酒もね健康法ですけどね、うん、そうなんですよ。まあまあこれちょっと食べてください。食べてもらえますか。いいんですか。どうぞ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 。いいですいいですいいです。これちょっといただいたことがなくて、じゃあ驚きますよ。なんですよ、はい、お着物も桜マス色で、はい、いやねちょっとすいませんね、こっち持ってきましょうね。いやすいません、気が利かないです。はい、どうぞ。本当しっかりして、はい、すいません、どうぞどうぞお食べください。やっぱりこれに合わせるのはやっぱ地元と地元、そこに行って楽しむのもまたいいですしね。そうですね。これはもうお酒飲みたくなりますね。いやまあ今日は日曜日の夜ということですから、このままちょっといろいろといただこうかなと思う。皆さん今週もね頑張っていきましょう。また次回でございます。いやもっと飲みたいな。いやいやいや、じゃあちょっと宴会ですね。どうもどうも、すいません皆さんね。